札幌到着です。札幌降り口は右側3番線に着きます。車内に忘れ物ございませんよう、お支度をしてお待ちください。札幌からの連絡の列車ご案内いたします。別駅普通列車10番線から6時20分です。別駅普通列車は10番線6時20分です。滝川駅普通列車は9番線から6時37分です。滝川駅普通列車は9番線から6時37分です。旭川駅の特急スーパーカムイ1号は8番線6時51分です。旭川駅の特急スーパーカムイ1号は8番線から6時51分です。手稲小樽方面鹿別駅普通列車4番線から6時13分です。ことに手稲小樽方面鹿別駅普通列車は4番線6時13分です。学園都線西上東別駅普通列車は7番線6時20分です。西上東別駅普通列車7番線から6時20分です。列車お乗り換えの際には駅電光掲示板放送案内にご注意ください。この列車札幌到着いたしまして、お客様が降りますと回送列車となります。車内にはお忘れ物なさいますよう十分ご注意ください。お客様が降りますと快速の列車となりドアが閉まりますので、車内に忘れ物なさいますよう十分ご注意ください。今日は急行浜那須をご利用いただきましてありがとうございました。札幌降り口は右側3番線の到着となります。お降りの際には開きますドア足元にもご注意ください。